プレゼンツ、出会いは奇跡。この番組は人をもっと笑顔に、ソングバードコーポレーションの提供でお送りいたします。皆さんこんばんは。出会いは奇跡の時間です。お相手はイラストレーターの根本真子とレンでお送りいたします。はい。そしてね、今日はまたね、シナモン君が来ましたね。登場しております。はい、3人でお送りいたします。はい、シナモンよろしくお願いします。はい。でね、YouTube 捨て猫シナモンのお話なんですけれども、はい、今度エピソード2が始まるということで。そうなんですよ。なんかすごい楽しみにしてるんですよ。はい、9ヶ月かかってね、はい、一応エピソード1が最終話になったんですけど、うんうんうん、最終話も結構すごく感動しましたって言って、いろんなお客様ですとか声優さんですとか、締まりましたね。まあね、嬉しいですね。なんかもう終わるのが寂しいっておっしゃってた方もね、結構多くて、すごいなんかいい体験になりましたね。あ、よかった。捨て猫シナモンを、まあ実際のストーリーをですね、こう再現していって、その訴えたいものを作るという工程の中で、そういう仲間という、ね、仲間たちができて、その仲間たちがまた喜んでいただいて、もう寂しいと言っていただく、そこまではちょっと想定していなかったんですけど、とても温かい気持ちになって、ね、本当ですね、よかったですね。よかったですね。笑顔は何でもうまくいくおまじない。これ、まこさん書かれたんですよね。はい、そうです。やっぱりね、こうやって優しいタッチをね、書かれていかれるまこさんなんですけど、このエピソード2の方もですね、はい、やっぱり同じように、イラストを担当されるんですけど、はい、エピソード2はまた違う角度でですね、映像を、作り上げていきますので、ぜひまた楽しみにしていただければいいなと思っています。はい、捨て猫シナモンではシナモン君が実際マンションのテラスにちょこんと、ね、箱の中に座っていて、それを捨て猫だったシナモン君を保護猫にして、心の会話をしていくという流れだったんですけど、その今度は裏側というかですね、その背景にどういうことがあったのかっていう、またちょっと違う角度でですね、作っていくために今また準備しているところです。楽しみですね。楽しみですね。どんな話になるのか。まさかここまで増えるとは思わなかったですね。嬉しいです本当に。ちょっとシナモンちゃんも今、そうですね、はい、おしゃべりしましたけれども、楽しかったと言ってますね。ね、本当にYouTube でもお話ししたんですけど、この動物、人間と関わりがなかった、もともと捨て猫っていう立場だったシナモン君なんですけど、やっぱり人間とね、こうやってね、話し合いをして、きちんと心と心が通じ合うところにこういう会話ができるとは思っていなかったもんね。シナモンそうだよね。ね、シナモン。ね。どう？そうなんですよね。今ラジオだけ聞かれてる方は何だろうと思いますけど、今このね、テーブル上にシナモン君がちょっと寄ってきてね、なんかお腹が空いているのか、それかなんか視聴者に言いたいことがあるのか、なんか痒いんですね。あ、なるほど。ぜひね、後で YouTube でね、ご覧いただきたいですよね。シナモン君のこの姿を。何かエピソード2の話したいの？なんかそれ違うみたいね。そういう形なんですよ。またエピソード2も皆さん、お楽しみにして、待っていただければと思いますので、5月からまたスタートします。はい。でね、まだね、YouTube シナモン、捨て猫シナモンを全然ご覧になってないっていう方も、ぜひね、1話から見ていただいて、そうですね、見ていただきたい。で、またエピソード2をご覧いただけたらなと思います。そうですね。はい。ぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、ぜひ応援してください。そうそう。ね、
収益のね一部はね、はい、はい、保護猫団体の方にも寄付できたらなと思っていますので、はい、ぜひぜひ皆さんも応援していただけたらと思います。はい、よろしくお願いします。また捨て猫シナモン、うん、今後ともね末永く、はい、ご覧になっていただいたり、あのご紹介していただきたいと思います。特にあのちっちゃい子がいるお母様方とか、うん、すごくねやっぱりいいですねって言われてます ね。はい、もう猫ちゃんがねすごくね可愛らしくて、みんなねあのお話をね猫ちゃんがしますのでね、そうですねおしゃべりしますので、はい、はい、また新たな声優さんも出ると思いますので、はい、よろしくお願いいたします。じゃあ続いてゲストコーナーに行きます。はい、はい、ではありがとうございます。はい、皆さん今日はあの出会いは奇跡、今日もよろしくお願いいたします。今日のですね、はい、あの対談のお客様なんですけど、また素敵な女性ですね植木直子さん、はい、外資系の航空会社で、はい、あの客室乗務員されて、まあ、その後気象予報士になられ、はい、今このお仕事をしながらカメラマンをされているという、はい、植木直子さんです。よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いいたします。忙しいところお越しいただいてありがとうございました。ありがとうございます。私がですねちょうどもう数ヶ月前でしたよね、はい、お会いしたのが植木さんと。そうですね、秋ぐらいでしたっけ。うん、ぐらいでした。はい、あのファッションカメラマンの立花田龍馬さん、はい、まあ、私と親しくさせていただいている、まあ、男性の方から、まあ、あるあの写真 の、 あの撮影の時にご紹介をされまして、はい、また素敵な方だなと思ってました。いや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 。すごくあの凛とされて背筋が、あ、何か CA さんやっていらしたのかなと思ったらやっぱりそうでした。そうですね。外資系の CA を5年勤めていました。5年間勤めていらっしゃったんですね。はい。はい、外資系の航空会社で客室乗務員ということはあれですか、もう国際線ですよね。国際線というか。そうですね、国際線に乗って、はい、台湾に1000回、それから台湾に1000回、はい、ハワイには360回、360回、はい、5年間でですねいやそんなに何回も、私も結構乗った方なんですけど、あの、はい、全部国内なんですけど、どう最初その客室乗務員になろうと思ったきっかけとかを少しお聞かせいただけますか。そうですね、客室乗務員になろうと思ったきっかけは、はい、当時あの高校生の時、あ、高校生、はい高校生じゃなくて大学生の時ですかね、はい、ドーナツ屋さんでアルバイトをしてたんですね、うん、はい、まあもうドーナツ屋さんとかもう本当にあのね、もう誰もが知ってるあのドーナツ屋さんでアルバイトしてた。ドーナツですよね、はい、丸いドーナツ、そう、丸いドーナツ屋さん、しかもあのね日本にで一番有名なあの全国に店舗があるあのドーナツ屋さんで、あのドーナツ屋さんなんですね、はい、私も多分行きますそこには多分おそらくね多くの方が1回は行ったことあるかなという、あのドーナツ屋さんでアルバイトをしていたんですが、はい、その時に、今後の進路どうしようかなって悩んだ時にですね、はい、副店長さんに言われた一言がありまして、はい、それが植木さん清潔感があるから食べ物を扱う仕事がいいよ、食べ物を人に提供するお仕事が向いてると思うよ、うん、CA さんとかどうかなって言っていただいたんですね。で同時に、大学の教授が、うちの大学から結構 CA になる人が増えていると、うんうん、で今年も間もなく募集が出るかな、考えてみたらどうかっていうふうに同じタイミングで、はい、教授からもアドバイスいただいて、はい、多分向いているから目指してみたらどうかっていうことを言っていただいて、で、うん、なんか同時に2人も人生の先輩だからいただけるのって何か縁があるのかなと思って、で、当時仲良くしていた友人が、はい、
家になりたいということで、あの専門学校にダブルスクールするということで、はい、専門学校に入学したんですね、うんうん、なので私もあら周りの人が3人もCA になったらどうかって言って、しかも一人は CA の専門学校に行くっていうので、あれなんかこれなんかこれ縁があるのかなっていう。そうですね、なんか集中したんですね、はい、その時に集中しましたね、CA さんすごい、はい、で、まあ専門学校の説明会に行ってみたところ、うんうん、私は本当は旅行会社に勤めたかったんですね、旅行会社、はいはい、で旅行会社に勤めたいんですっていう話をしていたら、うん、あなた自分で旅行したらどうって、うん、旅行の計画も楽しいけど、あなた自身が自分で旅先に行って、あなた CA をやることによって、もう旅行会社みたいに勤めてるようなものよっていうことを、あの先生から言って、あ、そうだなと思って。ね、いろんなタイミングが重なって、うん、CA にちょっと挑戦してみようかなというのがありまして、うん、CA に挑戦させていただきました。そうだったんですね、はい、あの私も機内の中から飛行機大好きなんですけど、はい、あのちょっと立ってみてもいいですかと CA さんにお願いして空を見る時があるんですけど、うん、はい、それがまたきっかけで何か気泡症予報士になろうと思ったんですね。その通りなんですよね。あの台湾に本社がある会社にいまして、はい、割と一日中台風、あ、一年中ですかね、一年中、うんうん、あの気候に変動されやすい地域なので、うんうん、冬でもこう台風がやってきたりするような地域でしたので、割と飛行機があの天候によって左右されることが多く、うんうん、これは天気図と読めたらサービス、機内サービスに行かせるんじゃないかなというふうに思い始めたのがきっかけでしたね。やはり機体が大きく揺れるとそこでサービス中断しなければいけないので。あ、そうですね、はい、うんうん、でその機体が大きく揺れるタイミングが分かればもっと効率よくサービスが進められるのではないか。おお、なるほど、すごい気流をコントロールしながら。そうですね、はい、で、あの機長や副機長は天気図を見てるんですけれども、はい、私もそこに行ってこう機長と同じように天気図見たりするんですが、それいまいちよく分からなくて、うんうん、まあ、せめてこの天気図が読めるようになるだけでも何かサービスが活かせるかもしれないなっていうふうに思い始めたのがきっかけで、うん、TBS の森田さんが主催されている、はい、なんだろう気象予報士スクールに通い出したんですね、うん、CA をしながら。で CA をしながら受験勉強をして丸2年目ですかね、2年後に合格という形で、すごい、うんうんうん、で、CA の中でも一番好きな仕事が機内アナウンスだったんですね、はい、で、まあ、好きな天気をアナウンスする仕事ってやっぱり気象予報士なのかなと思って、うん、次にこうなってみたいなと思う職業が気象予報士だったんですね、うん、でもちろん CA も大好きで、もうこのままずっと続けていくという選択肢もあったんですね、うん、今もあの CA さん見ると、あ、私また働きたいと思うこともなんか多くて、機内アナウンスやらせてほしいってこういっぱい思ってしまうぐらい好きなんですが、まあなんかね、気象予報士に受かったし、次のチャレンジとして、うんうん、次の道に進んでみてもいいのかもしれない、うん、当時はまだ CA の復職制度も結構盛んだったので、うん、まあ、あの戻りたいといえば、あの試験を受けて戻ることも割と、うん、あの経験者であれば可能な時代だったので、うんうん、なるほど、まあ、そういうこともあって気象予報士の世界に行って、まあ、本当にちょっと向いてなかったりダメだったりしたらもうすぐ戻ってこようというくらいの気持ちで挑戦しましたすごいなんかパワフルというか行動的というか、なんか 運命がもう導いてますね、あの人生を。そうですね、でそこからカメラマン。そうなんですよ、ね、そうなんですよね、珍しいですよね、気象予報士でカメラマンっていうのは。割と風景を撮る方はいるんですよ、うん、あの
空を撮る方、やっぱり空を見上げてるので雲を撮る方とかも結構割といらっしゃるんですけど、私は、人物を撮りたくて、特に女性起業家を撮りたいので、女性起業家を撮っている気象予報士またはキャスターというのはちょっと私が知る限りではあんまり周りにはいないですね。ですよね、ものすごくあのね、本当すべてが素敵ですよね、なんかメイクさんの。いやもうお仕事というかその人生のね、なんか導き、何かひょっとして、まあ今ほらカメラマンと気象予報士を食べてますけど、そのカメラマンもなんか人がやらなそうなことをしだしそうな気がしてます、私は。本当ですか、去年の3月までテレビ東京で、土日のお天気関東版なんですけど、伝えていたんですが、ちょうどその仕事が終わりそうな時に、あの卒業しそうな時にある一人の女性カメラマンさんに写真を撮っていただいたんですけれども、その写真がとても素晴らしくて、あのこれまで見たことないほど、写真が別人だったんですよ。こんなに綺麗にするのっていうくらい、でその感動がすごくって、なんか私もあのこんな風にこう生まれ変わったって思うほど、今まで見たことのない自分を発見できるような写真を撮りたいな、その感動を私が感じたように、女性に感じてほしいなって、もしそれでその感動体験をプレゼントできたらいいなっていうふうに、それ最高ですね。思ったのがきっかけだったんですよね。なるほど。要はそのカメラもそうですけど、まあ、カメラを使ってその相手の、あのまだ知らない自分を見せてあげたいというか、撮りたいところですね。はい、そうなんですよね。それを、気象予報士の時は口頭で、防災情報を伝えるっていうのがメインだったんですけれども、今度はカメラという機械を使って、その感動を伝える仕事ですね。そうですよね。全部感動につながってますね。そうですね、感動を伝えるというところにつながってるんですよね。素晴らしい。今女性起業家というふうにおっしゃるけど、じゃあもうほとんどもうそれ女性を対象にされて今もう頑張っあのカメラマンされてるってことですね。そうですね、されてきた男性もあの撮っていきたいなとは思ってはいるんですけど、なるほどですね。私も撮ってもらいたいですね。いやなんか本当にそうですね、今からいろんな写真集を作ったりとか、なんか私はそうですね、なんか芸術的なイメージというか、スピリチュアルというか、そういうものを、植木さんから感じられるので、ありがとうございます。すごく楽しみですね。そうですね、なるほど、いいですね。そのカメラはそのどれぐらいかかったんですか、その習得というか、その習う。そうですね、先ほどお名前が出た、立花田龍馬先生のところと、あと早坂香音さんという先生のところに、ダブルワークして、去年の4月から習い始めたので、今現段階でまだ1年経っていない状態で、本格的に人を撮り始めたのは去年の秋からなので、習得期間は4ヶ月ほど。なるほどですね、すごい。で本格的に起業して10月なので11月、まあ半年ぐらい、半年ぐらい、なるほど。これ本当あれですよね、今関東首都圏にいらっしゃいますもんね。だいたいあのこの辺りの方が多いんでしょうか、お客様というか。そうですね、それが、この間新幹線に乗ってきてくださる方もいて、近畿からも。近畿からも、すごい嬉しいですね。そうですよね、
ちょっといろんな方がね、本当たくさん来てほしいですね。うん、ちょっとこの植木さん、あの今あれですよね、その SNS とかいろいろされてると思うんですけど、ちょっと こちらの方からあの見れるようになってるのでぜひ皆さんご覧いただいて、ぜひご覧ください。そうですね、あのよかったらね、はい、お声掛けいただいたりしてもらいたいですね。そうですね、あの、写真が苦手な方を特にメインにお取りしています。はい、まあ、苦手な方、はい、写真撮るのがすごく好きっていう方ももちろんいらっしゃると思うんですけれども、うん、割と写真撮られるのがあんまり好きではない、苦手、うん、だけど必要で、撮るからにはやっぱり綺麗に、うん、あの、うん、撮ってほしいっていう方が割と多くて、うん、そういう方々がいらっしゃいますね。多いですよね。私もそうなんですけど、撮られるのあまり好きじゃないんですよ。撮るのは好きなんですけど。うん、そうですよね、多いですもんね。うん、私も、カメラの勉強を始めた時は、はい、本当にあの女性が好きで女性を撮るっていう形であの勉強を始めたんですけれども、うんうんうん、勉強を始めてから間もなく、まあ、カメラ その学校の同期とお互いに写真を撮り合う時に、はい、こうやって写ると綺麗になるとかって私が一人でこう言ってたんですね。息を止めてみたりとか、はい、こう写真撮りますよっていう時にいろいろこう、うん、あの今までキャスターや CA として撮られてきた経験をそこで生かして、うん、こう撮ってもらってたら、みんながそれを、うん、そうやって撮ると綺麗に撮れるの知りたい知りたいって言ってくれるようになって、あ、そっかって、その時に私確かにCA の時にやっぱ CA の面接試験突破するためには写真すごく重要ですので、うん、こちらこちらにプロフィール写真を撮りに行きましたし、うんうん、どんなプロフィール写真を撮ればあの合格につながるのかということも、うんうん、これまでの経験で分かってきておりますし、うん、あとキャスターの時もオーディションを受けるためにここの写真館に行こうとか、こういう風に撮られようとか、こういう風に撮ると細く見えるとか、うんうん、そういったものを自分で学んできているので、うん、それが活かせるんだってそこで初めて、うん、自分自身も知らなかった、自分も気づかされたような感じです、うんうんうん、私撮られてきた経験がカメラマンという仕事で活かせるってそこで気づいたんですね。でそれからもうそれだったら撮られ慣れてない方、うん、お写真が苦手な方を対象に撮られ方研究家、気象予報士フォトグラファーとしてやっていこうということで、あ、なるほど、はい、はい、そこで撮られ方、そうですね、はい、撮られ方研究家ですね、研究家ですね、はい、いや楽しみですね。いや本当ね、まだお話ししたいんですけど、あっという間に対談時間がもう少ししかないんですけど、あ、そうなんですね、そうなんですよ、早いんですよね、はいはい、意外と時間が過ぎるのがいやだけどまたちょっと来てください、対談に。いろいろね、ぜひぜひぜひ、今度はお話をいろいろ伺いたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、今日はちょっと本当に素敵なね、植木直子さん、捉え方っていうか の気象予報士兼カメラマン、はい、植木直子さんでした、はい、どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、よろしくお願いします。失礼します。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、そばにいる。
しい時笑顔の数が溢れるよね空にたくさん悲しい時涙の数を分け合ったね希望に変えて二人で聞く雨音しずく一つ歩いて行こうよ手をつなぎ虹の空に誓うよ夢を抱きどんな時も信じてる闇があるから星は輝く